三代目 JSOULBROTHERS のですね、アルバムの特典がいろいろとちょっと公開されたんですけども、今回のアルバムの抽選特典がですね、なんと、二つ選べるっていうことで、まあ一つは、ライブ終演後の撮影会と、で、もう一つは、サイン&トーク会の、どちらかの、参加権利を選べるっていうことで、ちょっとここでね、疑問に思ったことがあるんですね。多くの人は、果たして、どちらの方を、希望される人が多いのかっていうふうに、ちょっと私疑問に思ったんで、今回ですね、そちらの、ね、アンケート結果、調査結果はですね、発表させていただこうかなと思っております。はい、それでは、まず、ですね、票数だけを先にね、ババーンと見ていきましょう。ご回答いただいた方が224名おられます。それでは、結果はどうだったんでしょうか。まず、撮影会が 36%。そして、お次に、サイン、トーク会がですね、64%。なんとなんと、大体ですね、30% 近く、サイン&トーク会を希望される方が、多くなりました。まあ、数字的に見たら、やはり、サイン会の方が、人気なのかなって思われるんですけども、コメント欄を見ていたら、これさらに面白い事実が発覚したんで、ちょっと、ご紹介させていただきたいなと思っております。まあそんな感じでですね、裏を返せば、一緒に撮影する方が、実は皆さん、いいのかなっていう風に、いいのかなって思われている風に、ちょっと私は今回この件で、感じました。うん。まあやっぱりね、写真ってこう、なんだろう。後々で見たらすごいちょっとね、こう、記念にもなるし、で、これ人に見せれるじゃないですか。まあ、ネットでアップしてはいけないと思うんですけども、周りの人に見せるものとしてはいいじゃないですか。それで、こう、自分の自慢っていうか、ね、そういうところになるんで、まあ、やっぱり、そういう観点からすると、撮影会の方が、やっぱり、こう、特別感はあるのかなっていうふうに思いますね。まあ、サインもやっぱり貴重なんですけども、まあ他のね、例えばこう、プレゼントとか、他にね、CD を買ったらサインもらえるとかっていうのがあるんで、まあそちらでもらえる機会があるんでね、やっぱりそう思ったら、撮影会の方が、やっぱりこう、特別な感じはあるのかなっていうふうに今回、感じさせられました。まあこれを踏まえてね、皆さん、ぜひ、今後のファン同士のネタにでもしていただいたら、お話のネタにね、していただいたらいいのかなって思っております。それでは、今回はですね、ライブの終演後の撮影会と、サイン&トーク会、どちらが参加したいのかなっていう風なアンケート結果をご紹介させていただきました。それでは、またよろしくお願いいたします。